皆さん、こんにちは。今日はグラディス・モレノというボリビアの有名な歌手を紹介します。1933年にサンタクルーズで生まれました。15歳の時はブラジルのサンパウロで最初のディスクを録音しました。1962年にはボリビアの歌の大使として任命されました。グラディス・モレノはたくさん歌を歌いました。例えば、ルニタ・カンバやワホホやビバ・サンタ・クルーズなどがあります。ボリビアの女の人をよく表した人だと思います。ぜひグラディス・モレノの歌を聴いてみてください。ありがとうございました。